こんにちは、姉妹吉と申します。このチャンネルでは私の飲食業の経験からご家庭でもお手軽で簡単に作れるメニューをご紹介していきます。今回は簡単リゾット、ソーセージとブロッコリーのトマトクリームソースをご紹介いたします。冷蔵庫の残りご飯と簡単な食材でお手軽に作ってみたいと思います。また生クリームの代わりにヘルシーな豆乳を使ってみます。材料はこちらになります。概算ですが材料費も記載しておりますので参考にされてください。はい、では早速作っていきます。ソーセージは輪切りにします。はい、ブロッコリーは2、3分ほど塩茹でします。はい、茹でたブロッコリーはざるにあげて冷水にとります。はい、ではブロッコリーを食べやすい大きさにカットしておきます。盛り付け用に、グリーンの綺麗な部分をいくつか用意しておきます。はい、ではフライパンにオリーブオイルを入れます。はい、中火ぐらいにかけて、ニンニクのみじん切りを入れます。はい、唐辛子は、一味で代用します。はい、ではソーセージを炒めていきます。はい、盛り付け用にソーセージをいくつか取り出しておきます。はい、ブロッコリーを加えます。軽く和えたら豆乳を加えます。トマトジュースも加えます。はい、で塩コショウ、ガラスープの素を入れます。はい、で沸いてきたら一旦火を切っておきます。はい、でご飯はざるに移して水で洗って、表面のぬめりを落とします。でしっかり水を切ったら、容器に移して、電子レンジで、しっかりと温めておきます。はい、では再びフライパンを火にかけます。はい、沸いてきたらご飯を入れます。バターも加えます。はい、さっと和えたらチーズを加えて完成です。はい、盛り付けます。はい、綺麗に盛り付けて完成です。今回は簡単リゾット、ソーセージとブロッコリーのトマトクリームソースをご紹介いたしました。冷蔵庫の冷やご飯を使って短時間で簡単にできる一品だと思います。よかったら皆さんも試してみてください。
最後までご視聴いただきましてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。